マスク取っちゃもうどうなったっていう、もうこんなに素晴らしいものねえただもうない。鎖はこれじゃなくてね、はしごがそこにある。やったよ、ほんとにこっそり。あーすごい、こっちも生えてきてる、すごい、めっちゃすごい。あーすごい、雲がどんどんこっちに吸い込まれていってる。あーすごい、もしかしてこれ北アルプス、南アルプス、御嶽の陸だ、全部見えてるのじゃ、どこにあるかわかんないけど。あーでもちょっと、あーそっか、こうなってるのもね。すごい、日本一富士山、笠富士になってたで、すごい、もう感動だよ。マスク取っちゃもうどうなったっていう、もうこんなに素晴らしいもの見えたらもうない。涙が出ない。すごすぎて涙も出ないよ。すごい、こっちも本当に景色が最高ですよ。よかった、本当に登ってきて。すごい、この五台もちょっとカメラがちょっとあれだけど、あ、そうだ、ちょっと僕360度カメラちょっと使ってみようかな。冷えすぎてもここに多分30分ぐらい滞在しちゃったんじゃないかなね。わあすごい、待って待って、多分あれ北アルプスじゃないかな、もしかして。ね、東がこっちだから多分西がこっちだと思うのよね。だからあっちが多分北アルプスさんのつばつろとか槍とか、あと穂高とか立山とかもそうか。はい、ちょっと長くなりましたが、これからね、横だけ、赤だけ、登っていきます。頑張るぞ、えい、えい、おこれじゃなくて、はしごがそこにある。横だけ、どっち。はい、横岳の山頂に到着です。標高は2829メートル、2829メートル。さっきちょっとごめんなさいね、そこでね、
そこで大丈夫そこでね、あの五代子を30分取ったので1時間かかってしまいました。まあ30分抜くとちょうど1時間で来れたかなっていう感じです。で、次よいしょ、ちょっと霧が隠れちゃってるけど、あそこね、八ヶ岳最高峰の赤岳、だいたい2時間ぐらいかかります。で、もう岩の道とか鎖場、あとはしごとかが多分急に現れると思うので、もうここからね、ちょっとヘルメットの方かぶっていきたいと思います。昨日ただこの前買った、一昨日買ったわ、ね、こっちも景色も素晴らしいことでしょう。素晴らしいよ、本当に。もう日本語大丈夫かって言ったら、ちょっともうちょっと霧が上がってきちゃってるかな。今5時12分だから、多分7時半ぐらいには多分つけるといいかなって感じですね。ちょっと霧が来たじゃないの、いい加減しなさいよっていい加減しなさいよってはい、はい、じゃあちょっと準備の方します。はい、なんかもうかぶせた感がもう半端ないですね。はい、横だけね。はい、今だいたい5時20分ぐらいなので、これからね、赤岳の方を目指していきます。一度見れるか見れないかぐらいよ、この景色。本当に何度もごめんなさい、本当に。はい、じゃあ行ってきます。よいしょ、待って、岩と岩の間に靴引っかかっちゃった、今一瞬違いやすくて、この上に行ってもあの登山のなかったりして、下から続いてたりするってこともあるので、ちょっとこの間違いやすいかなと思います。はい、さっきね、鼻水出たらね、それがね、風ビューって通ってちゃった。もうちょっとこんな岩の道を、いまだに富士山は笠富士のまま。
紅茶小屋かな、わかんないけど。じゃあ、もう少しですね。